暗黒の破壊神闇のラジオ編。バスタード暗黒の破壊神闇のラジオ編、通称闇ラジ。この番組のパーソナリティ独身の大学の谷山紀章です。じゃあやった。先日もう原因はもうそれしかないです。僕の場合は痛風なんです。痛風ってのはもう関節がどんどん痛くなって、それが割と回数を重ねるごとにそこだけではなく転移っていうのかな、ちょっと大げさな言い方になるけどそうなるんです。僕の場合は8年前に初めて出た時が右足の親指の付け根、これが未だ食らったことのないような複雑骨折なのこれってぐらい痛くて腫れて、で結果痛風だったって以来、2014年の8月17日京都でのことでした。もう忘れもしません。以来8年の時を経てですね、ちょっと良くなりつつあるんですが、膝が爆発しましたそれまで足の親指の付け根右ので左の同じとこで左足首右足首ときて、ことここに及びまして8年の月日を経るともう右の膝に来るんですね。膝に来ちゃいまして、そうするともうアキレス腱も切ったりしておりますけれども、その時に捨てなくてよかった松葉杖、大活躍するわけですね。僕は引っ越して半年になりますが、それが階段っていううちを選んじゃったもんですから、もう大変でね、本当痛風はトゥーフール、本当バカ野郎って思って、僕は自分のことを本当バカ野郎だと思ってるんですけれども、生活習慣なんで僕みたいでもシュッとしたね比較的体型の男がならない、もっとならなきゃいけないやついるだろうっていうだらしない生活をしてるやつだって本当に思ったりするんだけど、でも痛風っていうのみんなに同情されないんだけれども、そんなわけでこの作品でね、何が言いたいかっていうと、かねてからこのコールドレインさんのブラッディパワーフェイル曲、僕大好きですよ。このオープニング本当にかっこいい英語歌詞で空耳的なことを、この番組で言わせてもらったんですね。そうすると安本くんかな、星野源さんのラジオに行った時にそのことを話した時に、源さん星野さんもほんまやそういう風に聞こえますやんっていう風に言ってくださったとかくださらなかったとか、このサビに入る、部分ですね。膝を悪くしてっていうのが膝を悪くしてに聞こえると金がね、僕言ってたんです。そうすると私ダークシュナイダーの中の人ですよ膝を悪くいたしました、ありがとうございました、ちゃんちゃん済むかいという、本当あれを言わなかった世界線があるなら、僕は膝を果たして悪くせずに済むことができたのかと、思わずには折れませんよと、何か巡り巡って因果が応報しちゃったりねこういうテンションで喋る予定はなかったんですけれども、今まさに眼前にゲストの方を今週も待たせております。しかし言いたかった、膝がうずくんです。膝を悪くしたんですね。他はどこも悪くないですよ本当ねえ。なんでいいチコ好きで飲むのがそんなにダメかいと、アルコールが僕の尿酸値にもうまるで足し算か掛け算かのように影響を及ぼしているんですビールから蒸留酒にしましたね。それでも出るのかいと僕の右膝くんという、この番組で始まったことですから、空耳で私がちゃんと右膝を患ったことも、非常にオチがついていいのかなというふうにね、これからは何でしょう、別に悪意があってね、その空耳として僕はそう聞こえるよって、言っただけで悪意を含んだ物言いではなかったんですけれどもね、いろいろ因果応報なんて言いますけれども、人生、人の業だとかカルマみたいなのは何か一周してつながっていくようなもんだなっていうのを感じずにはいられない本日11月23日はですね、手前味噌の話ですが、グランロデオっていう、そこそこカルト的な人気を集めてるグループ、私やらせていただいてます。17年迎えたのが本日だと、いささか手前味噌でございますが、この番組をお借りしたと、頑張っていきたいと、膝を悪くせず頑張っていきたいとこのように思っております。さあこの番組はアニメバスタード暗黒の破壊神の魅力を伝え、全ラジオ界の支配者になるための番組、バスタードファンの皆さんと一緒に盛り上げていきたいと思います。リスナーのあなたもメールや SNS で参加してください。ツイッターの方はすべて小文字、ハッシュタグバスタードアンダーバーラディオをつけてつぶやいてください。一緒に伝説を作っていきましょう。はい、11月23日ということに触れましたが、世間的には日本では勤労感謝の日で祝日なんですね。勤労を尊び生産を祝い互いに感謝する日、
なるほど、非常に生産的なことに対してこう意識を向けようと。勤労っていうのはね、とても生産的な行為でございます。これがないと国民、人間はね、現代的なこの文化を醸成することができないというようなことでございます。いい日だよね。僕は昔からなんか知んないけど、この勤労感謝っていう響きが好きで意味が分かってなかったし、だから11月23日っていうのはとても好きな、日だったんだけれども、それがまさか、自分にね非常にさっきちょっと申し上げたようなことで、深い関わりを持つような日になろうとは思ってもなかったし、1123だから今日11月23からいて座どうでもいいかそれはだからそういう感じだよね。今日からいて座みたいな、明日からかな分かんないけど、そういう変わり目でもあるという。サソリからいてになるのかな、だっけ。サソリの次がいてだっけ。いての前だから、いて座は割と親族とか、元カノとかいたんでなんか忘れられない。僕は獅子座なんで、獅子座といて座って同じ火のくくりで相性がいいとかっていうのをなんか覚えてる。お羊座と獅子座といてがなんか火の仲がいいとかね。でお羊座の元カノのことも未だに忘れられませんねいいんだよ、俺はこれでいいんです。さあなんでしょう、この作品でいうと小学校の頃に読んだこのバスタードね、声優として携わることができるこの状況に感謝して、しかも仕事として携わることができる勤労ですよね。これからもこのバスタード盛り上げていきたい、その一助になりたいとこのように思います。そして今回の配信ですが、先週に引き続きあの方杉田さん来ていただいております。この後すぐのご登場です。お楽しみに。アニメを見てからラジオを聞くもよし、ラジオを聞いてからアニメを見るもよし、それぞれのスタイルでお楽しみください。それでは始めよう。メイス。この番組はバスタード制作委員会の提供でお送りするぜ。バスタード暗黒の破壊神闇のラジオ編。さあここからはゲストと一緒にお送りしていきます。前回に引き続きこのお方です。アビゲイル役杉田智和です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いしまありがとうごす。ざいます。前回かすげえなんか楽しかったんだよね俺はね。僕もです。なんか仕事論とかむしろ声優論みたいな方までいけたのはすごく良かったなと思ってます。一応ワンクール目か1話から13話までということで振り返ったそんな前回だったと思うんですけども、今週はですね、2クール目を中心に、杉田君と話していきたいなと思ったりしますね。あと今回はあれかな、アビゲイルというキャラクター、ひいてはアビゲイルがこのキャラと絡む時にあのシーンはどういう心境だったのかっていうのを杉田君の、例えば四天王でいうとカルスですよね。カルス、あれ小野賢章やってるけど、どういう風な印象がありますね、カルスっていうキャラクターについては。カルスはダークシュナイダーに対しての、忠誠心、さらに跳躍するなら愛情みたいなものが深い。そうだね。でネイとはまた全くタイプが違うんですけど、でも深さ重さはかなりのものなんで、だからもうダークシュナイダーと出会ったことがもう運命が決まったんで、そうだよね。出会ってなかった場合とか、あんまり想像できないなみたいな。だからいずれ原作の中でそのアビゲイルの次になるんだけれども、ああいう風な、だから愛憎入り混じる感じが、だからアビちゃんがアビゲイルが果たしてああいう風になったのとはなんかやっぱこう毛色というか、違います。違うんだよね。アビゲイルから見るとカルスってそんなに話さなくても別にいいやつ、好きでも嫌いでもないけど、なんかこう何かあったら絶対おっかないから僕はうまく接しようみたいな。わかるわ、なんか、繊細な距離なんだけど、それを悟られないようにしてるっていう。であっちもあっちで多分自分に興味がないだろうから。なるほどね。なんか今更な質問で、俺らみたいな仕事してると散々こういう質問を受けると思うけど、杉田君その人とアビゲイルの共通点、ってなんか見出したりする？アビゲイルあれめちゃくちゃなやつですよでも。でもね、自分のやりたいことっていうのに対して純粋に突き進むところは、じゃあ叶えるためにはどうしたらいいだろうみたいな、そういうのを考えるところはなんか似てるかな。でもなんかあんなにめちゃくちゃなんかこう何かを利用し倒したりとか、それに対して何も考えてないみたいなところはないかなって。で
もダークシュナイダーによって間違いなく影響を受けてるんで、アビゲイルもまた、そうですよね、そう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 、そっかワンクールの方の話になるのかな。それこそネイにアキューズドで、忠誠を誓わせて、ある種のSM 関係みたいな感じになったと思うんだけど、あの時の杉田君の中の人としての、アビゲイルを通しての、あの一連のシーンというか下りっていうんですかね、ネイ対ネイみたいな、そうそう、あの辺はどういう観点がありました？そのアーシェス・ネイはその、ダークシュナイダーのことになると、ノーとは言わないだろうなっていう、だからその気持ちをうまく生かすことが大事なんで、うまく揺さぶりをかける。あれうまかったな、あのシーンはね。杉田君すげえ出てたな、その辺の。それがアビゲイルのやり方というか、それが彼の長所だと思うので、だから引き出すうまさってこう乗せてくれば相手は絶対乗っかってくる。だってダークシュナイダーのこと言ってるんだぜってなるから、で結果こうね、そう倒すように仕向けるわけじゃないですか。やっぱ作詞ではありますよね、アビゲイル。作詞にいろんなタイプがいるんですけどね、心のハンドルをこちらが握って、握った掴んだって瞬間ってすごい高揚するんだろうけど、ああいうタイプの人は、それを出すと伝わっちゃうから、それをうまく抑えながら、やっぱこっちやってるだけあるな。一緒に撮れてよかったですよ。それこそヒカサと一緒にやっぱ収録できたことはありがたいです。あそこもそうだよね、だって心の機微ってのはヒカサも出すし、でそこを踏まえた今杉田君が言ったようなことっていうのはさ、もうその剣で切り合うってんじゃないんだけど、達者な人同士がやればやるほどうまくねっとり、だからケミるっていうけど、俺なんてケミストリーとか化学反応起きるわけでしょ、そういうことだもんね。ヒカサもほら長いし、いろんなキャラやってるから分かってるじゃん、その辺のことね。だから見応えがあるんだよね、そっちの視点で見てもね。なるほどな。だからヒカサのネイもね、いいんだ、切なくてね。はい、とてもいい力強いね。すごく幸薄い感じ出てるそう上手だよね。だからヒカサにさ、それちょっと言った。ヒカサも来てくれたんだけど、何回か前のゲストで、ヒカサのなんか生来持ってるかもしれないであろう、そういう部分が、幸薄い部分とは言わなかったけど、すごくネイにハマってるよっつったら、なんか不本意な感じしてた。私もっと陽キャですからみたいな、ちょっと出てたかもしれない。ちょっと口が滑ったなと思って。もうぴったりじゃないですか、やっぱり。なんかね、いいんだよね、あいつ。なんか儚さってあると思うんだけど、強キャラなんだけど隙があるっていうところがやっぱ魅力につながるんで。そうだよね。ヒカサもそういうところあって、そうなんだよね、そうなんだよね。世の中に伝わってない魅力っていっぱい実はあって、あるよね。あいつなんかすごく明るく振る舞うし、明るいんだけど、人間が。でもなんかその奥に潜む陰りみたいなのもあるじゃん、ヒカサって。あるよね。やっぱ分かってくれるから。わかります。あるよね。たまに出るんですよ、それ。それがなんか短所にならないって僕は才能だと思うんで。わかるわかる。非常に魅力的な人物だと思いますね。なんかこの流れで聞きたいんだけど、杉田君のこのバスタードの女性キャラクターってズバリ誰が好きタイプ？子供心に見てるとなんかみんな主張が強かったり、その近寄りがたい印象を受けちゃって、そうなんか怖かったですよ。だからそういう意味では。ただなんかなんでみんなこれ夢中になってあーって言ってんだろうなみたいになった時にテンション上がるぜってなったけど、そうだな、子供の頃でもあんまり女子キャラにそういう意味ではまだ精通してなかったってもちろんあるんでしょうけど、そんなに興味が向かなかったなとかね。どっちかっていうとなんかかっこいいとか強いっていう方にばかり見てて、女子キャラ。陽子っていういわゆるヒロイン的な立ち位置のこの作品においてどう見てる？杉田君は。陽子はそんなになんだろうな、人間としてのその存在として、暗黒の破壊神が欲しくてしょうがない魅力ってなんだろうなってなった時に、正面切って敷かれるとか。そうだね。それって普通人間だったら神に対してできないことだよなって。だから彼女が魅力的な。なんで一人称僕なんだろうとか、僕っ子の走りなのかな、いわゆる。気がつくとなんか陽子さんのこと考えてるって、これダークシュナイダーだからこの答えは何なんだっていう、暗黒の破壊神でも分かんないことあるんだみたいなね。杉田君本人にちょっとフォーカスを当てさせていただくんだけど、例えばプライベートっていうかな、女性と対峙するでしょ、異性と、した時にズバッと言われたいタイプ、それともなんかふわっと自分のことを分かってくれて立ち振る舞ってくれるタイプがいいか。
いやなんか言ってくれた方がありがたいなって、うんだから接し方、特にこの言い方結構反感買いそうですけど、女性ってすごい繊細な扱いが要求されるんで、うち実家がその祖母が病弱だったので早くに亡くなって母、祖父、父、兄、僕なんですよ。スーパー男社会かと思ったら母親が全部をコントロールしてたんですよね。あ、いい家庭だね、それはね、一番いいね、それが。で何かあれば僕を叱りつけるし、母は、そういうことをやってはダメだって言われて。母が？そうです。母太くない？これ声低い待って、本当に母？ね、で許さねえっていうのとクソ野郎っていう独り言って僕誰に遺伝したのかなと思ったら母の口癖でした。待って、杉田母言うんだ、そういう。なんか許さねえとかクソ野郎って言って、ちょっとすげえ。めちゃくちゃですよ。だから僕がちょっと主張が強すぎる T シャツを買った時があって、英語でちょっとここで言えない言葉が書いてあったんですよ。さすがにこれは着ないな、勢いで買ったけどと思って捨てようと思ったら母親がそれ着てて、着てたんだ。はい、F ワード着てたんだ。あ、そうなんですね。はい。で地元のスーパーヤオコーに息子から取り上げたエンジ色のレザーダウンにでかいサングラスつけて買い物に行ってとある人たちがビラを配ってたんですよね。でも母は危険人物だと見られたんでしょうね。ビラがもらえなかったんですよ。でしょうね。じゃあ杉田さんとこの奥さんまたあんな格好して。そうなんかやばいっていうの。それに対してクソ野郎だからなんだよあいつらよって言って。いや、さすがだな、やっぱ一筋縄じゃないね。女の人って母を基準にするとやっぱちょっと繊細に接しなきゃいけないし、その一方で父はそういうね、いわゆるその接客するお店が大好きなんで、そこで酔いつぶれて迎えに行った時とかに「あれ息子さん声優さんなんだって?」って言って「はいスーパーに勤めてます」って言って、声優違いだっていうね。そう親父帰るよって言って、そういうのを見てるとやっぱり幼なじみの女の子もすごい怖かったし、お前と同じ地区に住んでるとなんか自分の格が下がるみたいなこと言われて、お前がくだらねえやつだからって言われて、なんてことを。で大人になってから会うと僕みたいな変な人いっぱいいるでしょって言ったらそうだねってなんか寂しそうに言ってたから。ああ、そうですか。面白いね。だからもうそうか、杉田君のその女性観っていうと広すぎるかもしれないけど、ある種お母さんと周りの俺以外のその男の家族が結構ひどい扱いするんで、下に見てるっていうか。そうするとそれが基盤というか基準にあると、例えば同業者の女性声優いや繊細ですよ。だから扱いが何かあったらダメ、怒らせたり泣かせたりしたら絶対ダメだと思うから、すごくこう壁を作って丁寧に接しなきゃ。杉田君ってラジオをやるときに、散々ラジオってやったと思うので、自分がパーソナリティでアシスタント女性っていう2人ラジオってやったことある？結構あるんですよ。あるんだね。これがあるって、だから最初にどういう話題がダメかとか、そう何好きって聞いて、どういうもの好きですかって聞いて、あとしちゃいけない話題ってありますかとか、家族のこととか。やっぱすごい、全然アプローチ違う俺と。そうなんかこう気が付くとよくわからないものを踏み抜いてることがあるんですね。あ、そう。そうやるとノンデリクソ野郎みたいな称号をよくもらいますけど。いや面白い、やっぱ杉田君のそのある種の不器用さっつうのがな、とても面白いね。でもうまく立ち回ってもそれはそれで失礼っていう人がいるんですよ。なんかこなれてるよねお前みたいなね。君さみたいな、なんでそんなうまいのみたいな、それってなんか逆に遊んでるでしょとかね。それ何ですか？僕の知識はコントローラーで握って優しかったゲーム内の女性の経験から来てる言動ですよって、女の人は繊細に扱わなきゃっていう中学生だった僕は、そのゲームが喋る、恋愛するってゲームを初めて持った時になんてすごい世界だって言って、やばい、もうどうしても俺杉田君のパーソナル部分にこう行っちゃいたくなるな。キャラとかね。アビゲイルは自らメタリカな城内に赴きネイトのバトルを演じていかがで、今のフレーズちょっと聞けたような気もするけどね、ネイトのバトル、つまりそっか、アキューズドで自分の支配下に置いたつもりが結局ダーシュへの愛情とかに取って代わられて、対峙するというくだりになったっていうのは漫画で先は読んでるんですよ。ね。でも知ってるからこそできる立ち回りもできるし、あとはもう一緒に日傘と取れたのもすごいでかいんで、その中で生まれた芝居って自分で台本見てるだけでは生まれなかったものだから、そこはもう感謝しかないですね。でその場に後ろに谷山さんが座ってると、ダーシュは
だって見てないのにダッシュ見てるんですよ、うんうんだからその状況が逆に自分を高揚させるんですよ。いやだから大切なんだよな、うんアフレコ現場のそうそうそう配置っていうかフォーメーションも、そうです座組っていうか、そうなんだよね、そう谷山紀章さんが後ろにいるっていう、うんこんなタイミングで言うけども、その昔バスタードもう一回アニメになったらうんどんなキャストになると思うって昔鳥海さんと話したんですよ。あで鳥海さんは真っ先に「いやダークシュナイダー紀章だよ」って言ってー鳥さんでもいい気がするけどね、そうんすごい自信を持って言ってて「じゃあ鳥さんなんだろう、ヨシアかな、なんだかな」って言ってそういう話をすごい覚えてて、あそうでいざこうジーンって開けた時にうん「あ、谷山紀章さんがダークシュナイダーだ」って言って「すげえ鳥海さん」ってなって、そっかそっか、ねあ嬉しいけどねそういう話も、ね、それをこうすごい覚えてるんですよね。うん嬉しそうになんかみんなと話したの。でもまだアニメ化してない漫画原作、うんキャスティング面白いよね、僕は自己評価が低いんで基本当てがわないんですけども、うん人から杉田あれ合うと思うぞって言われた時にあるよそんなの嬉しいってなって、杉田くんがまず思い浮かぶキャラって、うんそれはあるね。俺なんてそれこそ鳥さんとか界隈でうん話したと思うけど、柔道漫画とかであギュッとするやつはいはい世代で見てたんだけど、あれのうんスキンヘッドで眼鏡をかけてたそうあれは俺やりたいんだけど、うんオーディションで例えば杉田君受けたら勝てないなと思うのねあれもう杉はもうまんま杉田君でいいじゃんとか俺杉清舟清舟はいあれ意識するあれはキャラってあれあれは自分だろうって思わない？兄が漫画買ってたんでうん好きで、そうなんかごめん別作品でいや兄が娯楽の選択肢の主導権を握ってたんで、彼が遊びたいもの、彼が読みたいものっていうのが次に僕に来るんですよ。うんでもそのチョイスが結構良かったなって。杉清舟はね、杉田君で聞こえる時もねでも俺がやりたいんだよ俺杉とかはああいうのでも勝てないなと思う、うんオーディションで競合した時、ねもう一個ねアビゲール、はいオメガアビゲール、はい一世の超絶合体シーン、うんもうアニメーターの皆さんの腕の見せ所みたいなねやりたくてしょうがなかったですよね。ねあの時の合体の時の栄唱呪文栄唱のようななんかもごもごというか呪文栄唱のシーンってのは、噂によるとこれアドリブだったっていうまあアドリブどうしましょうかっていう台本にある程度なんかちょっとだけ書いてあったから、それに対してどう広げましょうかっていう、いやでもシーンいっぱいどう使うか分かんないけども、そう素材として持っときたいっていうのをこう丁寧に言われたから、そうそれはじゃあなんとなく自分で組み立ててみるかってなって、その場で考えました。俺は何かモチーフだとかこれを芯にしてそこを面白おかしく崩して広げようっていう何か基盤みたいなのは何かこう逆から言うとか、はいはいはい、あとはこう自分ですぐ思いついた単語みたいなラップじゃないですけど、うまくつないでいくみたいな、あと言葉にならないように気をつけるんで、そう面白いよね。なんか杉田君ってアドリブのイメージが強いって、なんか言われてる？おそらくその記事とかになるときに、秘密とか、そういう要素って一番それがなんかこう興味を引くらしくて、あとは隠しキャラみたいな。確かにね、昔ね格闘ゲームが好きで買ってた雑誌が、新タイトルが出ましたって瞬間に隠しキャラなんですかとか隠しコマンドはあって、君らなんで最初にその質問すんのみたいなちょっと苦言を呈したことがあって、それと同じかなって、やっぱりこの記事でしかわからない秘密みたいなのを喋ってくださいみたいなことを最初に言わないでほしいなと思いながら思いつつも多分これですかねみたいな、アドリブ何やりました、どれくらい好き勝手にやっちゃいましたみたいなこと言われて、いや皆さんが僕が好き勝手やってることに限って台本だったりするし、僕が勝手に入れてるものってむしろ台本通りなんだよ、みんな台本だと思ってて聞き流してるものがそうだったりしますよって。なるほどね、そうそれによってちょっと一人歩きしたりとか変にエピソードを盛らなきゃいけない瞬間って良くないなと思うんで、それははっきり言います、あれは台本ですって。なるほど、誠実ですね、杉田さんは。でもそのネットミーム化した言葉とかもあれ実は台本だよとかね思うんだけど、言わない方が多分楽しいなと思って、変に答えを出しちゃうとネタバレするよりそれに習っちゃうからみんな、そう種明かしみたいなもんだよね、マジックでいう。そうそれは言わない方がいいな、あのキャラは最後なんて言ってたと思いますって漫画家の先生が、いやあれはどうとでも取れるように書いたから、読者としてはこう皆さんが一人一人がこう
メッセージを自分で考えてほしいっていう、あ、それは不完全なものとか投げっぱなしじゃないなと思って、余白を残して、接し方もそうなんですけど、人との相手に余白を残して会話のボールを投げないと会話にならないんですよね。だから一つ一つにやっぱしっかりとこう念を込めてるね、杉田君は。なんかちゃんと論理があるね、そのロジックがある。さっきの女性の扱いってまさにそれで、なんか失礼や暴言があったらいけないなと思うけど、それすらも違うって言われた時に、じゃあどうすりゃいいんだよってなって、俺はだから見切り発車だよねで、人をもちろん見るけど、女性って、この人は大丈夫そうだな、そうじゃなさそうだなって、も完全に自分の経験則と感性でしかないけど、大体大丈夫だったりするんだけど、でひいてはじゃあこの子だから、俺セクハラから入るのよ割と。でもそれがすごいだから、そのセクハラから入るっていうか、それが一番なんかコミュニケーションの取り方として面白くて、だから俺っていう作ってきたキャラクター、谷山気象っていう、もうしょうがないよね気象さんだからっていうとこを利用してる節があるんだけど、でそうするとなんかギリ許されるラインってどこだろうとか、ここまで踏んでいい踏んでいけないっていうのだから、そのまでやって、ここねえなっていうのを探っていく会話の中でっていう。俺はどっちかというとその方法だったり、前回も話したそのキャラクターをどこまで用意して現場に持っていって、結局ブラッシュアップして仕上げていくかって、足し算か引き算かみたいな、その方法論の真逆さが杉田君と本当にこんだけ違うんだなって知れたのが改めて、もちろん同じカテゴリーじゃないと思ってたけど、人として声優としても。だから B 型なんだよ。僕はやっぱ血液型結構好きで、B 型めちゃめちゃ多いじゃん。森久保氏がいれば、俺がマモがいて、小西もそうだしとか、中村もそうです。そうですね。まあ B 型多いんだよ。多いですね。本当なんか地味猛量っつったらあれだけどだから B 型のくくりっていうんで、なんか変な仲間意識もあって、だって A 型の人の売れ方とまた違う。 A 型ってね、神谷鈴村福山、なんかわかるよね。もう A っていう感じするじゃん、でも B は B でもこんだけでも真逆って、俺と谷山と杉田でっていうのが非常に面白い、興味深いなって話ができた気がしますね。いや本当にというところで、取れ高も抜群だしあれだけど、もっともっとなんか喋りたく、もうなんか打てば響くはこのことでねその中でございます。現在ネットフリックスにて第1話から第24話、好評配信中のバスタードでございます。まだ見てないという方はぜひ、チェックしてください。アニメを見た感想もお待ちしてます。バスタード暗黒の破壊神闇のラジオ編。はい、じゃあちょっと普通歌紹介していきます。ラジオネームややちゃん、バスタード全話しっかり拝見させていただきました。ギャグやエッチなシーンを挟みながらドキドキハラハラ楽しく感想することができました。気象さんはもちろん杉田さんの演技も大好きなので、後半のアビゲールとの戦闘シーンで大興奮してしまいました。にしてもアビゲールが強すぎて何回も蘇ってきて思わずしつこと叫んでしまいましたガラの男前度もどんどん増し増しで、この令和の時代に素敵な作品を知ることができたなと幸せな気分でした。そういえばそうね、アビゲールとダークシュナイダーの最終バトルの話をまだしてなかったと思うけど、激アツ叫び合い合戦だったと思います。ダークシュナイダーはおおむねセリフの半分以上は叫んでるような技だとかシャウトですよね。シャウトだね。もうあれは俺のなんか振り幅の高いとこと低いところの全部使わないと表現できないなと思ったから、ダークシュナイダーあんななっちゃったんだけど、それがいいんです。ありがとうございます。杉田君のアビゲールで叫ぶ太い感じとか、やっぱ最終バトルなんでピンキリのピンを使わなきゃいけないわけでしょ。人じゃないもう何かっていう体になってるんで、オメガ化するとどんな音が出るんだろう、こいつっていうところから始めて、すごいね。だから杉田君のまた方法論になっちゃうけど、フォルム、そのフレーム、人物だとかキャラクターの骨格から見て想像するっていうのもすごいけど、あれはどうだった？オメガバージョンのなんかこのダメだみたいなのが急に出てきて、俺も全く同じこれダメだってやつじゃん。そう、うわかっこいいって、これはアニメで見られることにまず幸せを感じて、そうだね、そうだ、これは自分が動かすもんだと思ってすごかったな。なんか絵で見ても面白かったし、杉田君ってブレないんだよね。なんかぴったりっていうか、そのキャラクターとか絵にこういう声だろうなっていう、まさに声優冥利に尽きるみたいなところをやってる気がするね。ありがとうございます。いいよね。
でもイメージってすごい大事で、谷山紀章さんといえばみたいな、自分の YouTube チャンネルでヒョウ柄の靴を紹介した時に、これが多分似合うのはロックミュージシャンが谷山紀章さんって言ってそういう汚い笑いを取ったことがあるんですけど、とんでもないです。どんどんいじってください。いないところで僕の名前どんどん出してください。やっぱそういう一番にやっぱイメージが湧くんですよ、プーってそうしてきたとこもあるよね。なんか僕らはそう最終バトルですよ。最終バトルでだから同じ杉田君とやれたの嬉しかったな。で、はい、僕もです。そう結局中の人の話になっちゃうな。一回なんかダメ出しを受ける感じとかっていうのもなんかあまりこうないけど、別現場ですげえ杉田君は散ってしまうキャラなんですが、キャラクターで僕はまだ生き残ってるキャラがあってっていう同作品でご一緒した時があってですね、杉田君の絡みももちろんあったんだけど、渡辺明乃もいた作品だけど、あそこでね、そこのディレクターに相当強めのリテイクを出されてるのを見て、でそこに応える杉田君見てちょっと新鮮だった。あの感じ好きなんですよ。でも新人の頃から接し方だし、さっき言った枝増やしてくれるってすごいそうだよね、そうだよね、まさにそうだよね。そうなんだよ。ものすごい耳を持ってる人で、あれは貴重。確かに現場はね、実際にオンエアを見た時に、なるほど、言ってたことがなるんだよ。あれではちょっと思い出した。でそれは撮ってる時に分かんなきゃいけないことだなとかね。そうなんだよ、あそこ重要だわ。はい、そうなん、自覚できてるかどうかなんだよね。分かんないまま結構いいのかなと思ってオンエア見たら、結果的にそういうことかっていうよりはもうちょっと自覚的でありたいってのあるよね。でも積極的にそういう時は自分から何のためにテストがあるかって試すからテストであって、それで自分で出していって、いやこういうのもあるよねとか、彼の気持ちってどこ向いてるとか、そういう言葉を来る方はむしろ嬉しいです。だから嬉しかった。でもなんかこの最終決戦ではアビゲイルも作詞なんだけど、最終的には余裕がなくなって、もう全身全霊対全身全霊で向き合えて、結果ああいう風なまあ言うても主人公ですからこっちが勝つんだけど、もちろんああいう風な結末まで至ることができたっていうね。でもなんかすごく説得力があったんじゃないかな、あのシーンね。最終決戦にという風にそう思いましたっていうのは一緒に撮られたからっていうのももちろんありますけどね。ということでございます。以上ふつおたでした。バスタード暗黒の破壊神闇のラジオ編。ここでお知らせです。まずは配信情報です。アニメバスタード、暗黒の破壊神は現在ネットフリックスにて第1話から第24話好評配信中。ご覧ください。原作情報です。バスタード暗黒の破壊神原作コミックは1巻から27巻まで好評発売中。ジャンププラスやじゃん、ゼブラックでも話単位、話の単位ですね、1話1話ってことですね。あとコミックス単位で配信中です。ぜひ原作もお楽しみください。はい、フィギュア情報です。メディゴスエンターテインメントよりダークシュナイダーとシーンハリのフィギュアが予約受付中。他にもネイやヨーコなどもフィギュア化企画が進行中でございます。詳細はメディゴスエンターテインメントの公式サイトまたは公式ツイッターをご確認ください。やはりシーン、原作コミックのおすすめは2巻です主題歌情報です。オープニングテーマを歌うコールドレインのブラッディパワーフェイム、エンディングテーマを歌うチエルのブレスレスはデジタルシングルとして好評配信中です。そしてバスタードサウンドトラックも各種配信サイトで配信中です。ポップストア開催決定&ギーゴセガのお店でクレーンゲーム用景品が登場。11月の26日から12月の11日までゲームセンターギーゴ秋葉原5号館5階のイベントスペース秋箱にてポップアップストアを開催しております。以上お知らせでございました。詳しくは公式ホームページ公式ツイッターをご確認ください。バスタード暗黒の破壊神闇のラジオ編。Feeding of the enemies, aiding me to sleep. Are you dreaming of love? バスタード暗黒の破壊神闇のラジオ編。
番組ではリスナーのあなたからのお便りを大募集。各コーナーはもちろんアニメの感想、キャストへの質問などたくさんのお便りをお待ちしています。アニメ公式サイトのラジオページにあるお便りフォームからぜひ送ってください。さあ杉田さん、2回にわたってご出演ありがとうございました。はいもう本当に楽しかったです。僕もです話してなかったことや普段話さないような話題も出たりするんで、本当だよね、長いんだ。お互い業界同じぐらいいるし、お互い初めの方から知ってるし、最初は X だったかな、なんかタバックでね、うわーっつって。だから杉田君っていう存在はもちろんその前から認識してたけど、X で初めてご一緒してああ本当にいい声だし、鳴り物入りなんだなっていうね。その時からいいなって思ってたけど、なんか時を経て25年ぐらいで今ここでご一緒させてもらったり、そのね演技論だとかそういうのを話せて、話せるの嬉しいなってね、ここに来て話せるのがすごく楽しかったな。一つのラジオとしてですね。なんか話変わるけど、フィギュアで言うならそれこそアビゲイルのフィギュア出してほしいよ。アビゲイルのそれこそ、アビゲイルだから全然素材が違って、ソフビみたいな素材で投げつけても大丈夫みたいなあとは水につけると膨らむ亀みたいなあったな、スポンジ、あった。あれみたいでオメガアビゲイルがムクムクでかくなるみたいな。怖いよ。でもでかくなった後これどうすんのみたいになるじゃないですかだからアビゲイルっぽいかなってアビゲイルの顔だけとかあ、そっち方面はありかもしれないね、アビゲイルだから、みたいな、ダイヤモンかアビゲイルだね、これどうすんのみたいないいな。四天王のちょっとフィギュアが僕は期待したいなという思うところでございますけれどもね。はい、そんな感じでございまして、杉田さん最後にじゃあ番組をお聞きのこのバスタードラジオのリスナーの皆さんに一言ぐらいね、メッセージをちゃんといただけると嬉しいです。もうよく黒歴史中2っていう時に話題には出ましたけど、本物は認識しないから本物ですそれが言ったか。むしろアビゲイルの策やそのコントロールみたいなものに乗っかるのも楽しいと思いますよ。お、いろんな楽しみ方がバスタードできるんで、ありがとう。皆さんむしろこのねもう一個のライブだと思ってるんで、ダークシュナイダーという名の谷山紀章さんがこう一緒にバーッとすっごい盛り上げてくれるから乗りましょう。もう声も出してお家でねありがとうございます。ありがとうございます。非常に杉田さんらしい、なんかコメントだったと思います。さあ、それでは番組はここまででございます。また次回お会いしたいと。お相手はダークシュナイダー役谷山紀章とアビゲイル役杉田智和でした。バイバイ。バイバイ。この番組はバスタード制作委員会の提供でお送りしました。Feeding of my enemies, killing me to